きたなぁ。あれ？何やってるの？ああ、こないだから貼ってるその大きな絆創膏？走ってて転んだって言ってたっけ？もう治ったの？え？絆創膏が取れなくなった？何それ。どれ？見せてごらん。ああ、これ防水のやつ？確かにぴったり貼り付いちゃってるね。こういうのは、濡らしてふやかすといいんじゃない？ねえ、ここ、舐めてあげようか。痛い、痛いよ。ぶつことないでしょ、もう。いやらしいって何？別にいやらしくないよ。うさぎだもん。うさぎなの、半分。否めるよ、普通に。友達とか家族でも。人間だと恋人って意味になるの？めんどくさいんだね、人間って。わかった。わかったよ。じゃあ、オイルでマッサージしてあげよっか。大丈夫、大丈夫。優しくするから。痛くないよ。ほら、なんかないの、オイル。ああ、それでいいよ。よいしょと。一滴垂らしてと。周りのところからゆっくり指でこすっていくからね。優しく優しく。どう？痛くないでしょ？ほら、縁のところもう柔らかくなってきたんじゃない？これならもう。あ！なんで急に押しのけるの？え？もう自分でするからいいって。なんでよ。ん？あれ？なに？やっぱり痛い？だからやってあげるって言ったのに。おいで。いいから。ほら、そうやって皮膚に対して垂直方向に引っ張ったらダメなんだよ。こっち押さえて、少しめくれた縁のところをね、こうやって逆方向に寝かせて、皮膚に対して90度じゃなくて180度の方向に引っ張るの。なんで知ってるのって？君よりお姉さんだからかな。大体さ、考えたらわかるでしょ。直角に引いたら皮膚が引っ張られて余計痛いんだよ。おばあかさん。嘘嘘、ごめん、冗談。子供扱いなんてしてないよ。じゃあさ、ねえ、私の顔、見て。目、つぶって。ほら、取れたよ。ここに捨てとくね。え？意地悪？意地悪なんかしてないよ。君が剥がしたいって言うから手伝ったんだよ。どれ見せて。この分ならそのうち傷も消えるんじゃない？もう、こんなに可愛い足なんだから、気をつけなきゃダメだよ。よしよし、行こう。